5名ございます。本日はここ川東下の交差点をお借りいたしまして、ご通勤途中の皆様方に朝早くからの大きなマイクで出演しております、上松でございます。上松恵美子でございます。昨日より参議院議員選挙が始まりました。私上松恵美子2期目の挑戦となります。ここ6年の間、私上松恵美子国会で議論に臨むとき、ここ香川県選出の議員であるということをいつも誇りに思って国会での議論に臨んでおりました。今この国の景気は回復基調にあると言っておりますけれども、地元香川県で一生懸命働いている人たちの中で景気がようなによるという人はほとんど見当たりません。円安の恩恵を受けるのは大企業で輸出業で、そういった企業がなかなかここ香川県にない。小さな企業で一生懸命働いている人たちは、電気料金が上がった、燃料代が上がった、食べるものの値段が上がった、だけど給料は上がらない、そういったことをおっしゃっているのであれば、やはり地方には地方の政策が必要です。ここ中小企業の政策をしっかりとやっていかなければ、あと9ヶ月もすれば 5% の消費税が 8% へ、再来年は 8% の消費税が 10%、 2度も消費税が上がるんです。 10% の消費税が毎日の生活の中でかかってくるんだったら、その前に景気回復をしておかなければ、払うものを払えるようにしておかなければ、私たち生活者はたまったものでないという、その思いをしっかりと国会に私上松恵美子が届けてまいります。どうか県民の皆様方、この6年の間、そして落選期間中から皆様方に支えていただきました上松恵美子2期目12年へと、皆様のお力をいただきましてありがとうございます。引き続き私上松恵美子が皆様方の思いをいただいて国会へ届けてまいります。地方には地方の意見があっていいと思っております。地方には地方の政策が必要でございます。私上松恵美子、全身全霊をかけて7月21日までしっかりと走ってまいります。どうか皆様の一票一票は私上松恵美子へと託していただきますよう、そして私は皆さんと一緒になって国会で議論に臨んでまいりますことをお誓い申し上げまして、本日ここ香川町川東下の朝の街頭演説させていただきます。皆さん今日は本当に朝から大きなマイクで失礼します。どうか会社で元気に今日も頑張ってください。上松恵美子でございました。どうか上松恵美子よろしくお願いします。今日一日頑張っていってきます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。